痛くない治療マニアの高井です。妊娠で薬に不安のある方に薬を使わない治療をしています。こんな妊婦さんはいませんか？歯茎が腫れている、歯茎から血が出る、口臭が気になる、自分にも当てはまると思った人は、当院のホームページを検索してみると、新しい発見があると思います。日本人歯科医師が海外で活躍するための英単語をご紹介しています。今日の英単語はこちらになります。また、スマホで簡単にできる無料診断ページを作りました。無料診断はこの動画の下の説明欄からご利用ください。